もしかしたら私たちはまだ高校生で、明日からまた学校が始まる。死んでる。触らないで。でもこの中に犯人がいる。そしてここにいる5人全員が容疑者になったの。何これ。犯人は誰だ。復讐の始まり。7年前の事件と関係があるってこと。なんでそういうこと言うの。恥かかないように。見て。ひどい。やっぱ女の集まりって疲れる。